で、行こう。なんだっけ。この子は、ちょっとこの子に。いっぱい集まったんだ。みんなで集まった。お名前知って。やっぱこの子うんち手のみたい。もういいわって言ってる。カラスどこにいるの？カラスはこの子ちょっとだけして。いた！おお、気持ちいい。お名前です。そこで。パパ、うんち踏んでるよ。出た。またいっぱい出た。ちっちゃいのだよ。ちっちゃいの。この子を消えるようにしたい。そうね。この子とこの子と一緒